皆さんこんにちは。今回はゲームセンターでゲットしてきた新作のチュルチュルスクイーズの方を紹介したいと思います。それがこちらです。こんな感じのカエルのチュルチュルスクイーズなんですが、こんな感じでね、すごいここら辺とかね、プルプルしてて、周りがね、なんかプニプニしてて、プルプルしてて、で、ここの中のお腹ら辺のところがチュルチュルになってるんですが、生き物シリーズ結構初めてかなと思って、こんな感じですごいいい音がして、中の色がね、すっごい綺麗なんですよ。こんな感じで、夏色って感じですっごい綺麗です。音もね、よくって、ここ伸びるんですよ。こんな感じで、はい。周りがね、プルプルしてる、こういうチュルチュルは初めてかなと思って購入っていうかね、取ってきました。こんな感じですね。すごいね、顔もね、可愛くって。こんな感じで。すごい可愛くて、綺麗なのでね、皆さんもぜひ購入してみてください。はい、で、こちらと、すいません。こちらと、もう一個、ね、チュルチュルスクイーズ前ね、紹介したこちらの、握ってチュルチュルミニストロベリー BC っていうものの、このチュルチュルの、この握ってチュルチュルの会社が出している、このチュルチュルスクイーズの薄いピンクだけ持ってなかったので、取ってきました。ミニサイズになります。で、これは外がピンクなのに、中はね、こんな感じで綺麗な、ガラスみたいなね、ガラス玉みたいな綺麗な色のチュルチュルのビーズが入ってます。こんな感じですね。すっごい綺麗でね、光に当たると、めっちゃ綺麗でね、この色が本当に綺麗で、透明なんですけど、綺麗な色です。こんな感じですごい綺麗で面白いので、皆さんもぜひ、両方ともね、こんな感じでゲームセンターなどで見つけたら購入してみてください。というわけで今回は以上です。次回はね、伸びるアイスクリームの白熊アイスというものを紹介したいと思います。バイバーイ。